いえ、そんな、たまに家のパソコンで遊ぶ程度ですよ。そんなことないですよ。未だに勝率は 90% くらいですから。で、先ほどのご相談なのですが、放課後貸し切りにできる教室を今のうちに押さえてほしいんです。例の件です。ですからコンテストです。今日の放課後、衣装の準備のために採寸をやるんです。そうです。それで採寸の時は当然服を脱ぎますから。私も忙しくて、ついうっかりしていたんです。無理を言ってしまって申し訳ないのですが、すみません。よろしくお願いします。では。それやったら書道部の部室に使っとる教室がええやろうな。あー、かまへんかまへん。今のところ部員ゼロでキューブ状態や。鍵は書道部の先生に借りてな。じゃあ放課後は頼むで。ほな、よろしくな。お願いしていた件ですが、どうなりました？ゆきちゃん、大変だったらしいよ。なんでも、黒井先生から書道部の先生に鍵を借りろって言われたらしいんだけどね。他の先生も私たちも休部してる部の顧問なんて誰も覚えてなくてさ。で、やっとの思いで先生の名前が分かったんだけど、私が似顔絵描いて説明してやっと見つけたってわけなのさ。うん、まあ、それは、その、大変でしたね。ありがとうございます。ところで、よろしければ一緒に来ていただけませんか？向こうで手伝っていただきたいこともありますし。モテモテだね。いってらっしゃい。頑張ってね。あ、みゆき、ちょうどよかったわ。そうですね。こちらもちょうど迎えに行こうと思ってたところでした。ごめんごめん。ホームルームが
長引いちゃってさ。いいんですよ。それではこのまま行きましょうか。そうね、行きましょう。え、その鏡さんも一緒に採寸するんですよ。バカ、声がでかいって。こなたにでも聞かれたらどうすんの。あの、鏡さんの声も結構大きいと思いますけど。私がミスコに出るのはそんなにおかしい。当たり前でしょ。こんなの喜んで出るわけないじゃない。いろいろと事情があるのよ、事情が。どうでもいいでしょ、そんなこと。余計な詮索しないでちょうだい。いい、わかった。よし、それじゃあ行きましょうか。ちゃっちゃと準備してパッパと終わらせるわよ。そうですね、行きましょう。では早速鍵を。早速準備しましょう。掃除や片付けよろしくね。あ、もちろん私たちも頑張るけどさ。ただあんたは男の子だから力仕事とかは当てにしてるっていうか。せやな、机とか動かすのは大変やからな。ビシバシ働きや。なんでって、こりゃうちも出るからや。ミスコンに。おもろそうやから。このぐらいでいいでしょうか。うん、上出来上出来。はい、それじゃああんたは外に出ててね。後片付けも手伝ってもらうからちょっと待っててね。あー、そうそう、あらかじめ言っとくけど、覗いたら殺すで。ん？それはそれでなんかムカつくわね。それではまた後で。驚かせてしまったようで、すみません。
話で恐縮なのですが、でもご心配をおかけしてしまったのですから、説明しないわけにはいきませんよね。実は。説明しなくていいの。ですが、その前に状況を考えなさいよ。状況？あんたも謝ってくれるのはいいんだけど。とりあえず。女の子の着替え中に堂々と入ってくるなんて。うるさい！言い訳しないの！とにかく、いいって言うまで入ってきちゃダメよ。絶対だからね。まあ、なんていうか、とっさの返しにしてはおもろかったわ。ふざけるのも大概にしときや！まあまあ、細かいことは気にせんと。とりあえず外出ときや。退学にならうちにな。